第12条332。あら、たぬし、あなさやけ、もとつ三上の御光の輝くみよぞ近づけり。岩と明けたり、野も山も草の垣葉もことやめて、大見光により集う。まことのみよぞ楽しけれ。今、一苦労、二苦労、とことん苦労あるなれど、楽しき苦労ぞめでたけれ。猿、鳥、過ぎて、犬の年、いの年、根の年、めでたけれ。ひふみの裏のご用する御霊も今に引き寄せるから、その覚悟せよ。覚悟よいか。待ちに待ちにし、時来たぞ。8月の7日、雨のひつくの神。ベベンベベンベベン